ごましおさん、さささん。なんだっけ。お母さんなんだっけ。なんとかもおいしいね。なんとかのおいしいね。まるまるもりもり、みんな食べる。1、2の3、4でごましおさん。おいしいね。まるまるもりもり、みんな食べる。つるつるてかてか、明日も晴れから。たばつば、たばたばつば。大きになったらお空に声が届くかな。いつまででも一緒だよ。まるまるもりもり、みんな食べる。1、2の3、4でごましおさん。終わり？おしまい？